右へ加速する電車の中で、重りは左向きに傾いて、ヘリウム風船は右向きに傾きますという実験です。フラスコの中には水が入っていて、発泡スチロールの玉が浮いています。今からこのフラスコを右向きに加速します。さて、発泡スチロールはどちらに移動するでしょうか？